突然だけど大阪シティバスというものは知っているかしら。バスたちは大阪市内を毎日走り回っています。その中に火のポンチョ、まさにコミュニティバスのような外観で走っているバスがいることはご存知でしたか。そのポンチョが走る 54D 系統は本数がものすごく少ない上、14時、15時台で終発となり、運転が終わってしまいます。まさに日中の地元住民の移動手段とも言えるでしょう。54D 系統は住吉車庫から西田鍋を経由して、高い団地前から矢田を回って阿鼻子にやってきます。54D 系統は必ず日のポンチョでの運転です。なぜならほぼ同じ経路を通る 54D と少しだけ経路が変わるからです。西田鍋付近で狭い道へと入っていくのです。一周を終えた 54D は住吉車庫へ帰ってきます。最終の運用を終えたポンチョは住の営業所まで改装されていくのです。初めてのバス動画いかがだったでしょうか。今後も面白い路線があれば取り上げていこうと思います。最後までご視聴ありがとうございました。この動画がいいなと思ったらぜひチャンネル登録高評価お願いします。Twitter などもやってますのでフォローよろしくね。姉妹チャンネル、半和線Rもよろしくね。